熊本県の阿蘇山が噴火しました。噴煙は上空100メートルほどまで上がっていて、ごく小規模な噴火と思われます。阿蘇山が噴火したのは先月4日以来、およそ1ヶ月ぶりです。おととい夜からの一連の地震活動との関連は現在分かっていません。繰り返します。今日午前8時30分ごろ、熊本県の阿蘇山が噴火しました。阿蘇山を捉えています。噴煙は上空100メートルほど上がっていて、阿蘇山が噴火をして白い煙がですね出ています。阿蘇山が噴火をして、こちら白い煙が大量に出ている様子を捉えています。連日続く大地震によって、甚大な被害を引き起こしていますが、こちら現在阿蘇山の噴火によって、白い煙がですねご覧のように、大量に出ています。画面中央に見えますこの阿蘇山の噴火口、そこからどんどんとこのように、煙が上がってきています。現在噴火しているこの阿蘇山を捉えています。噴煙がもくもくと上がっています。この数日続く大地震、それによってこちら阿蘇山の噴火も続いています。噴煙が次々と出ています。繰り返します。今日午前8時30分ごろ、熊本県の阿蘇山が噴火しました。噴煙は上空100メートルほどまで上がっていて、ごく小規模な噴火と思われます。